東京シティ競馬トゥインクルレース開催の3日目、メインレースを迎えました第11競走、重賞東京スポーツ杯第26回マイルグランプリ S2、 3歳以上オープン 1600m 16頭で争われます。豪華メンバーの対戦となりました今年のマイルグランプリ、馬場状態、主のコンディションでレースが行われます。16番400、最後に誘導されてゲートに収まります。準備完了、スタートしました。3番サブの黒ひょう、タイミング合いませんでした。最後方からの競馬です。押している8番のワーク&ラブ、抜け出して先頭に立っていきます。6番ゴーディ、12番のダノングッド、13番ロイヤルパンプ、前に上がっていきます。さらには14番ジョーストリクトリ、16番400、前は固まって1コーナーのカーブ、真ん中から4番のグレンテントもこの圏内取り付いていきます。内々は2番のアンサンブルライフ、前は2コーナーのカーブ、先頭8番のワーク&ラブ、リードを1馬身取りました。2番手12番ダノングッド、並んで13番ロイヤルパンプ、向こう上面に出ていきます。前3頭広がった後ろ、6番ゴーディー、固まって4番グレンツェント、外は14番のジョーストリクトリ、接近9番のソッサスブレイ、続きます。1馬身半差、中段2番のアンサンブルライフ、15番のリッカルド、間から上がっていく、外は16番フォーハンドレット、内1番のトロバオ、あとは7番サブノジュニア、後方4番手、10番のリアライズリンクス、それから5番のノンコの夢は後方2番手です。後方3番手、あとは3番のサブの黒ひょう、後ろで並んで11番マインシャッツ、3コーナーから4コーナー逃げる8番のワーク&ラブ、後続を突き放しました。1馬身半のリード、2番手上がってくる4番のグレンツェント、グレンツェントが前を追って回りました。3番手には13番ロイヤルパンプ、外15番のリッカルド、直線に向きました。逃げる8番ワーク&ラブ、追って4番のグレンツェント、2頭内外広がった、3番手離れて15番のリッカルド、追い込んで回りました。5番のノンコの夢、ノンコの夢、今3番手前の2頭懸命に追います。粘るワーク&ラブ、グレンツェント、ノンコの夢、ワーク&ラブ逃げ切った。これ逃げ切って重賞制覇、8番ワーク&ラブ、8番のワーク&ラブ勝ちました。2番手争いは4番のグレンツェント、5番ノンコの夢、5番ノンコの夢、4番グレンツェント、最後2番手争いになって2頭接戦。15番リッカルド4番手、5番手外から追い上げた1番のトロバオ、あとは7番サブのジュニア、3番サブの黒ひょう、続いています。大井競馬今日のメインレース第11競走、東京スポーツ杯第26回マイルグランプリ S2。 前走トライアルからの連勝なりました。8番のワーク&ラブ、笹川翼騎手、重賞制覇。2番手争いは4番グレンツェント、5番ノンコの夢、最後は並んで接戦。勝ちタイム1分39秒7、上がり4ハロン50秒フラット、3ハロン38秒3。お買い求めの勝ち馬投票券、着順払い戻し金確定まで、お捨てになりませんようにお願いいたします。